Hello everyone, and welcome back, or welcome, I guess, to Yakuza Kiwami. Ciro was still quite a bit of a ride, and even though it's been like a week since I recorded it, I still get a bit short on breath when I think about it, but either way, what happens if I do this? That's probably better. Yeah, that's better. Anyway, Anyway, I'm Ryan Giacomo, and without further ado, let's get this party started. Oh, cool. So it does recognize that I finished Zero. Fate of a Kingslayer, huh? This hasn't changed much, I see. Oh yeah, the Chiba rally style is kinda gone now, isn't it? So it's been a bit. That can't be right. Definitely something wrong about this. Since when's Kiryu killed anyone? He probably just grabbed the gun while investigating, didn't he? Aniki. Sumimasen, honto. こんな取り立てに出張ってもらうなんて気にするなって言ったろシンジ、うん、はい信じたなく OK アドバイザーはあんやポリスンGames and anime tend to not be very reputable, but that's usually because they want to give more credit to the protagonist. すぐ近くの町金です。もともとは他の組から金借りてたんです。ところが金利すらまともに払わねえ。で、手に負えなくなっちまって、うちに債権回収の依頼が。そうなんか。で、いくら回収するんだ ?2 億です。取り判って約束になってますからうちには1億入ってきますそりゃ気合い入るなよし行くキリュータスポケットチェンジ Oh wait, right, you're not a real estate manager anymore また新しい風俗店ができてますよ Another one, hello アニケ今から取り立てに行くところピースファイナンスって会社なんですが、hmm. ファイナンスっつってもモグリの金貸しですから結構たし悪いと思います makes sense ちょっと痛めつける必要があるってことかかなり抵抗するでしょさあさあ、right
こっちには兄貴がいるんだから大丈夫ですよ。お前あんまり無茶すんじゃねえぞ。悪いことしてんのはあいつらの方ですから問題ないっすよ。それに俺らよりよっぽど肩に泣かせてるって話ですよ。さあ行きましょう。パトリーイエーイ。ギュスタートフォルム飯でもどうですか。悪いな今夜は。あ、そうだセレナに行くって言ってましたね。ああ飯はまた今度。ハロー。あーwas engraved on the ring. Anike, 今から取り立てに行くところ、ファイナンス。Okay, so if I talk to him, he just repeats. かなりで、でも、お前、それに、さ。You can like speaking with everyone. And yeah, kind of funny how just we had billions and Altemon is just gone now because we left the real estate. Even though we got like super promoted. That was as funny like that, isn't it? ここの5階です。よし。Fifth floor, sounds easy. あんたら夜遅くに悪いな。堂島組の桐生だ。いや、まさか桐生さんが直々に。要件は昨日、うちの若いのが伝えたはずだ。明日まで待ってください。お願いします。夜逃げの準備しながら言われても説得力がねえな。それにできねえ約束はするもんじゃねえ。すみません、でもそこをなんとか。おい、いい加減にしろよ。殺すんですか。何、堂島組って。いや、回収や殺しばかりやってるところじゃないですか。金払わない奴は見せしめにされる。みんなそう言いますよ。あのな、そんなの金払わねえ奴らがあることないこと言ってるだけだ。金は払わないって言ってんだ。なら、やるしかねえだろうがよ。bad choice. Horrible choice.She's held. This is all item. It's a food. Okay. Okay.
God, that feels satisfying. There we go. Well, looks like they actually did have their money this time. Aniki, arigatou gozaimashita. Demo, kore de tsui ni Kiryu gumi no tachiage desu ne. Kiryu family. Kazama no oyasu-san mo itte mashita. Aniki ni nara anshin shite kumi makase rareru tte. まだ決まったわけじゃない。あんまりはしゃぐなよ。はい。そういえば、この後セレナで錦のおじきと会うんですよね。今日は裏口からしか入れないみたいですよ。天下一通りの小道入って、奥の階段2階です。よっ、I know。俺、しばらく札の連中が来ないように、ここで見張っておきます。半分の1億円は、後で依頼先に俺が届けておきます。安心してください。ああ、頼んだぞ。That sounds worrying. Completion points by completing tasks on the completion list. Check out the full list on the post menu under control. There's a lot to do. Yeah, no shit. Ah, yes. Bob. Anything interesting to say? Serena nara. Okay. So, no. Yeah, there's the completion list. I have one CP! Huh, Tyler. I think he was in battle. Huh. Of course I have Dragon Style. Cool. Abilities. I'm sure all of that will fill up soon enough. I know this place, my office was right up there. So. Yeah, it was right in there. Aww. Interesting. Right, closed. Hey, talk to people. You could have just answered, Kiryu. Alright, I don't need to actually get attacked. I almost feel bad for this guy.
Almost. Oh, that also advances the... Mr. Combo Larger, I think. Nanimuya, oh my. Mitota de Kirite! Aniki Kirite, ano. So, yeah. Dojima no Ryu. Kiryu Kazuma chan, yeah. Oi, Sashibri des. Majima no Nisa. それで金パトリアルキーも。組み立ち上げるって話じゃないかい。そうや。そこの店やったな。お前の馴染みがいるっちゅうのは。えらい、ええ女らしいの。みんな言うとるで。一度あんな女こましてみたいってね。それより、コナホ、どないしようか。すいません。まさか、キリュウさんと…いや、いいんだ。甘いな、キリュウちゃん。甘々や。けじめに取りつけんと…まだまだ行くで。何よ。その辺だ。お前のためにやっとんのやろが。もう十分ですから。ほう。ま、ええわ。お前もこう思ったら、まあ、俺厳しくしつけせなあかんで。行くで。はい。はい。覚えておきます。でも。あ？でもなんや。俺は俺のやり方でやらせてもらいます。どんなやり方でやるっちゅんや。俺はちゃんと筋が通ったやり方を貫きます。なんや、踊れは俺に喧嘩売っとんのか。ええー、やろいっちやっとるか。いえ、兄さんとここで喧嘩をする理由はありません。筋が通らねえ。よっしゃ、これで俺と喧嘩する理由ができたな。You really wants to fight。 俺が兄さんをムカつかせたんなら謝ります。なんやと。 He just really wants to fight。 根性あんねやったら殴り返してくげ。気は済みましたか。その強がりどこまで続くかな。さ、筋通すなんぞ言うて無理しとるだけやないか。痩せ我慢ちゅうやつや。世の中筋の通らんことばっかりや。そんな意地張っとったら体が持たんで。どう取ってもらっても構いません。ですが俺は自分の考えを変えるつもりはありません。何があってもか。ええ。ふん。わかったわ。ほな、お前のその覚悟見届けさせてもらうで。四六時中ずーっとね。何？でも、もし筋が通っとったら。俺との喧嘩、買うてくれるか。その時になってみないと
よっしゃほな、どないしてお前をマジにしたるか早速作戦会議せな行くでお前らほなまたなキルちゃん楽しみにしとってやワクワクするでAy, lo mayo, ma. あと少しで兄貴にやられるとこでした。キリュウのお辞儀、ありがとうございました。もう大丈夫なんか。はい、いつも真島の兄貴に鍛えられてますから。あれ？Right. This way. That? That silent singing, right? 相変わらず静かだな。あなたたちがいちゃ怖くて飲めないでしょ、普通のお客さん。だから今日は貸し切り。レーナ、ユミは。今買い出しに行ってるの。どうせまた腹減ったとか言い出すんでしょ。She's definitely changed.どうなんだ、Everything? 気流組の立ち上げは。ニシキ。まだ決まったわけじゃない。組長が決めることだ。組長も嫌とは言えねえよ。風間の親父がもうその気なんだ。堂島組はあの人で持ってるようなもんだからな。そこ行くと堂島組長は昔の自慢とメンツの話しかできやしねえ。控えろ、ニシキ。またおめえに先越されちまったか。なあ、錦、お前、妹はどうなんだ。来月、もう一度手術だ。多分、次で最後になる。最後？体が持たないそうだ。これでダメなら、もう。そうか。あ、来てたのね。ユミ。ちょっと、もう酔ってるの？私も入れなさい。どうぞご遠慮なく。気持ちだけもらっておく。あ、あ、few months ago。こりゃユミちゃんに振られちゃったかな。So what? Are we getting a flashback within a flashback? ごめんね。おい、俺らだってお客さんだぞ。ごめんごめん。最近よく来てくれるお客さんなの。いつものでいい？おお。例のしのぎ、うまくいきそうか？え？ああ、裏カジノか。イカ様やって固いから金をむしるのはどうも性に合わねっつうか。何言ってんだ。自分の組持てるかどうかの正念場だぞ。ここでドーンと稼げば間違いなしだ。堂島組内気流組、天下の登場会の三次団体だ。迷ってんじゃねえよ。俺は一応射程頭補佐だぞ。今でも十分立派なもんだろうが。相変わらずだな、お前は。射程頭補佐だなんて名ばかり。邪険にされることもねえが、かといって出世の本筋でもねえっつう微妙な立ち位置だ。そんなお前が風間のおやすさんの後押しでようやくつかんだチャンスなんだ。死に物狂いで物にしなかったら意味ねえぞ。このまま行ったら一生飼い殺しだ。極道であるからにはやっぱり自分の組を持ってこそだろう。違うな。そうだな。
お待ちどうさま。ねえねえ、さっきお客さんと偶然誕生日の話題になったんだけど、今度ユミちゃんの誕生日でしょ。二人はちゃんと準備してあるの？プレゼント。え？ああ、そういえばもうそんな時期か。バッカ、お前忘れてたのかよ。いや、最近忙しかったからさ。そういう西木山くんはもう何か用意してるの？もちろん、ユミに似合いそうなピンクダイヤのネックレス。まあ、なんだか高そうね。まあな、何ヶ月も前から予約していてやっと手に入ったんだ。実は今日渡そうと思ってちゃんと準備してあるよ。あら、そうだったの。それじゃあパーティーしましょうよ。お、それならいいケーキ屋知ってるから俺買ってくるよ。本当？助かるわ。お願いね。キリュウちゃんはどうするの？なあ、また今度ってわけにはいかねえか。そんなのダメよ。まだ間に合うから今すぐ用意したら？そんな急に言われてもな。うん。ねえ、それじゃあ指輪なんてどう？え？指輪か。Tu ya sabes, te voy a quedar distraído. 無難なチョイスだ。それはどうも。どんな指輪がいいんだろうな。それくらい自分で考えろよ。俺は手伝わねえからな。そう難しく考えなくても、気持ちがこもってれば何でもいいのよ。Fair enough.ダメだ。女の好みなんてさっぱりわからねえ。もうしょうがないわね。あ、それじゃあ、あれなんてどう？あれって？フランスの有名なブランドの指輪なんてどう？新作が出たばっかりなんだけど、女の子にすごく人気なのよ。この前ユミちゃんと一緒に雑誌見てたら、彼女も欲しいって言ってたわ。ほう。ねえ、それにしてみたら？そうだな。So it's going to be expensive as hell. よし、それにしよう。I have no idea what's so special about her, but apparently there's something. I'm sure we'll find out eventually. Right, on to the flashback of the flashback. Yeah, this way should work. Alright. I don't think I actually got the tutorial for dashing in Zero.To me until like the end of the game to realize I could do that. Just now, wasn't it? Hmm. Oh, well. Oh, it was probably just a camera thing. いらっしゃいませ。何かお探しですか？その。It's definitely a little larger than it seems. なんか女物の指輪でフランス製のやつが人気だって聞いたんだが。ああ、それならこちらでございます。ほう、これが。今非常に人気でして、こちらが最後の一品なんですよ。今を逃すと次回入荷はいつになるか。よし、これをくれ。かしこまりました。贈り物でよろしかったでしょうか？その
誕生日プレゼントにな。それでしたらサービスでお相手のお名前を刻印することもできますが。それじゃあユミって入れてもらえるか。はい、受けたまわりました。Actually, that's actually pretty much on par with the prices on Sira. And back to the Sirena. I'm getting roughed. You idiot.Be more careful, Kirin. Which way did he go? Oh, more pocket issues, of course. Moshkashite, anata mo sureretan desu ka? Hyottoshite, anta.私もすられてしまいました。あのすり師は隠れるのが上手で、なかなか見つからないんですよ。路地の隙間とか、そうなのか。さっきそこの路地から天下一通りの裏路地へ走っていくのは見えたのですが、それっきりで。なるほどな。だがどこに隠れていようが、絶対に探し出して取り返してやるぜ。うん。もしも見つけたら、私の仇も取ってください。わかった。天下一あり。そう。なんか道、これか。Which one was it again? Wasn't it Tenkaichi yet? Tenkaichi stream. Oh, it's right there. Well, I was going that way anyway. So, probably right here.おい、お前。盗んだ指輪を返せ。バレたか。うん。おい、ちょっと待て。He's fast. 逃げ足。あ、財布がない。あの男スリだったのか。He's really fast. Do you see where he went? まさかここまで俺を追い詰める奴がいるとは。まあ良いわ。ん？何を笑ってんだ。指輪を返して欲しければ
一子相伝の暗殺権を受け継いだこのわしを倒してからにしろ。ボールシット。チェンスタイズ。アナブラシャルビースト。Still pretty as usual, I see. Sorry, I'm sorry. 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 I'm sorry.ちょっと前に質屋で金に You can possibly eat that fast. ふざけるな。今すぐ買い戻してこい。その言いにくいんですが、その金も宝くじ買うのに使っちゃいまして。なんだと。当たってればいいんですがね。結果がわかるのはもっと先のことで。You should have just taken all the lottery tickets, come on. はい。盗まれたんだよ。元。ああ、いるんですよね、たまに。そうやって騙し取ろうとする詐欺師が。違う。信じてくれ。ヤクザの言うことなんか信じられるか。あんまりしつこいと警察呼ぶぞ。I guess it's fucked on Ishiki or something. So, not that way.We're gonna fight Majima, aren't we? Are Kiryu の兄貴じゃないっすか。Shinji. こんなとこで奇遇っすね。兄貴もソープっすか。Shinji. ちょうどいいところで出会った。何も聞かずに金を貸してくれ。え？あ、はい、別に構いませんけど。そんなに高級な店行こうとしてるんですか。すまんが時間がない。急いでくれ。ああはい。オンに切る。今度感想聞かせてくださいね。したんだよ。なんせ人気の品だからね。頼む。
これが最後の品だ。うちなら買えるよ。お金さえあればね。そうだ。指輪が俺のもんだって確かめる方法がある。本物なら弓って彫ってあるはずだ。何を言ってもダメったらダメ。くそ。This is stupid. So not that way.シンジ。あれ兄貴、早くないっすか。シンジ、すまん。また。兄貴。頼む。詳しいこと。ああ、そうっすよね。すまん。よーし。俺も負けてらんねえ。今日はオールではしごするか。He's misunderstanding so badly. さっきまであったのに。あ、おい。そんなに慌てなくても大丈夫。いや、あんたが取っ、それでちゃんと指輪を調べたら。あんたが言った通り、名前が刻印されてるじゃないか。Of course. だから、盗まれたものだっていうあんたの話、信じますよ。そうか。とにかく、それを売ってくれ。ああ、お代は結構です。盗品と分かったのに売買したら、こっちも罪になっちまいますから。それに、こういう仕事してると、いろんな人を見るけど、やっぱり物を大事にしてくれる人の手に渡ってほしいんですよ。ありがとう。大事にしてくれるさ、きっとな。ああ、so he was actually a decent sort of guy. お誕生日おめでとう。おめでとう、弓。おめでとう。みんなありがとう。ほら、弓。プレゼントだ。なになに、開けてもいい？もちろん。すごい。いいのこれ。本当にもらっちゃって。当たり前だろ。ユミ。ん？実はその、俺からもプレゼントがあるんだが。本当に？ありがとう。その、これなんだ。この指輪、カズマが。私に。おいおい、なんだよそのダッセー指輪。やすっちいデザインだな。ほら、そういうこと言わないの。ああ、私の名前が彫ってある。余計だったか。ううん、そんなことない。ありがとう。大事にするね。How sweet. そうなんだ。そういえばもうすぐユミちゃんの誕生日じゃない？そうなの？じゃあ何かプレゼントさせてよ。例えば指輪とかどう？指輪か。嬉しいけどそれはちょっと重いかな。どういうこと？ほら、やっぱりそういうのって
好きな人からもらいたいっていうか。え、何？誰かそういう人がいるわけ？やだ、違うの。そういうわけじゃないんだけど。ごめんね、気持ちだけもらっておく。あら、こりゃユミちゃんに振られちゃったかな。ごめんね。おい、俺らだってお客さんだぞ。ねえねえ、私の誕生日はどうしてくれるの？え？さあな。じゃあキリエちゃんからはネックレス、錦山くんからは指輪とか。なんだよそれ。別にいいけどさ。サンサーはトレッド。Back to September 30. Few hours later. おはよう、キリュウちゃん。疲れてたの？ずいぶん寝たわね。うん、錦はどうした？錦山くんならもうとっくに出かけたわよ。桐生には負けてられないからなんて言って張り切ってた。そうか。今何時だ？もう4時ね。そろそろ風間さんのところに行かないとダメなんじゃないの？Yeah, probably. そうだな。そろそろ行くよ。お前はどうすんだ？うん。少し開店の準備したら、お店閉めて外でお茶でも飲んでくるわ。そういえば、ユミは？一回家に帰ったわ。もう少ししたら買い出し済ませて、私と交代でお店に来るけど。そうか。Fair enough. じゃあまた今夜、軽く顔を出すよ。わかった。待ってるわね。Not that way. Va a ser this way? Yep. That's a family office. We.キリュウさん。なんだ、田村か。どうしたんだお前。うん、いやちょっとキリュウさんに紹介したいやつがいましてね。青木と言います。実はこいつ、俺がいつも情報を流してる雑誌の駆け出し記者なんですわ。雑誌？ええ、スパって言うんですけど。あ、いや田村って、俺が拾った情報を高く買ってくれるんですよ。I don't think I recorded that particular sub story. 今この街で一番息がいいのはって聞かれたもんですから。旦那のこと。あんまり変なこと言いふらすなよ。はい、わかりました。今後ともよろしくお願いします。ああ。じゃあ、またな。Oh, hey, it's you. Yeah, makes sense. Oh, Kitaga. Excuse me. Ah, Gokuro-san. Ah, yes, Kasama-san. This month's worth of shinobi.お納めください。おう。
また無茶したんじゃないだろうな。いえ。カズマ、お前が無茶すりゃ下の連中は歯止めが効かなくなる。もともと暴れたいって奴らの集まりなんだからな。桐生なら大丈夫ですよ。分別のある男です。ふん。それにな、親父だって昔は東城下一の殺し屋っつって。柏木。すんません。いやー、すまんが外してくれ。へい。しかし文字通りの子供だったお前に組を任せる日が来るとはな。おやっさんがいなけりゃ今の俺はありません。感謝しています。おい、そう固くなるな。はい。It's Kiryu, what's not formal? いえ、最近は錦も弓も行ってないみたいです。たまには行ってやれ。あそこの孤児院はお前たちのふるさとみたいなもんだ。え、ああ、Yumi was from there. おう、失礼します。桐生さんにお電話が。シンジさんからです。俺だ。シンジです。レイナさんから兄貴に伝えてくれって。今さっき堂島組長がユミさんさらっていったんです。ユミが、なんで組長に。詳しくは分かりません。でも錦のおじけもそれ聞いて組長のところに。錦が、で場所は。劇場の横のビルの組長の事務所です。 That can't possibly be good。 すぐに行く。おい、どうした。道島組長が弓を強引に連れ去ったらしいんです。それで錦が一人で弓を助けに。まずいな。組長は気に入った女はどんな手使っても手に入れる人だ。そこに錦山が入っていったら何が起こってもおかしくね。俺行ってきます。よせ。え、ここでお前まで行ったら三人ともただじゃ済まねえぞ。ここは耐えるんだ。せめて俺が手を回すまでお前は待て。That's what for Gideon。 おやさん、ユミと錦は兄弟なんです。俺のだから、今俺が行かねえと。カズマ。Yeah, kind of figured. He lives on enough waiting around last game.Oh shit, it's nearly an hour already. Switch episode.